皆さんお元気ですか？竹島ひろしです。おかげさまで今年2014年で竹島ひろしは歌手デビューして13年目に入っております。まだまだようやくこれから歌手としてのスタートラインに立てたようなそんな気がしておりますが、ぜひ皆様の熱いご声援をいただきたいと思います。ちなみに昨年の暮れはですね、第55回日本レコード大賞の日本作曲家協会奨励賞をいただくことができまして、本当にあの素晴らしい1年でした。この賞を励みにこれからも歌い手として心身ともに、そして歌をしっかりと磨いて頑張っていきたいと思っております。ところで今年の8月27日に竹島ひろしは通算16枚目のシングルを発売いたしました。タイトルが泣き濡れて、もうお聴きいただいてますでしょうか。今回は作詞作曲が三浦孝平先生なんですけども、今までも竹島ひろしの作品の中ではこの身を投げて、愛の嵐、そして紫の月などなど作品を提供してくださっています。久しぶりに三浦先生に作品を提供していただいたんですけども、竹島ひろしが今までリリースした中でちょっと珍しいタイプの3連のミディアムテンポのラブバラードになっております。愛していた男性に裏切られてしまうその女性が一人で旅に出て男性への思いを断ち切ろうとするんだけれども、なかなかその人への思いを断ち切れず、行く先々での旅先での、その場所でもいつも思い出してしまうのはあの人のことという、まあ本当にあの切ない女心を歌った歌なんですけども、その女性の気持ちを男の僕が表現しております。どのように歌っているかはぜひ CD をお買い求めいただいてお聴きいただきたいと思います。今回の泣き濡れて、聞き応えだけでなく歌いがいもしっかりとあります。ぜひ皆様カラオケでも覚えて歌っていただきたいと思います。それから竹島ひろしはずっと東京の方で定期的にアコースティックライブを開催しているんですけども、今年からは全国的に展開しておりますアコースティックライブ、また皆様の近くで開催させていただくこともあると思いますので、その時はぜひ遊びに来てください。さらにもう一つ、竹島ひろしが司会をしております歌謡サロン演歌の A ちゃん、2014年の4月から BS の12チャンネル BS12 の方でもご覧いただけるようになりました。毎週日曜日の早朝5時から竹島ひろしが元気に司会をしております。ぜひ歌謡サロン演歌の A ちゃんご覧ください。それではこれからも竹島ひろし新曲泣き濡れて応援よろしくお願いします。竹島ひろしでした。